皆さん、こんにちは。札幌のアウトドアショップ FLHQ ファースト&ライトヘッドクォーターズ店長の団蔵です。こんにちは。今回お話しするのは忍者。皆さんも興味があるお話かな。世界中の皆さんもジャパニーズ忍者大好き。早速行ってみたいと思います。忍者というのはそれぞれのエリアがあります。有名なのは伊賀、甲賀、戸隠、伊那とかね。珍しいのは風魔。どういう形でこの忍者というものが生まれたのか。現代では忍者ですが、特殊技能者なんですね。土地柄大阪湾ね、そこに人が集まってくる、大陸からも来る。そういう人たちは土着するところに伊賀や甲賀なんてね、すぐ山の裏側は低い山がもう連なって平地がないのであまり人が住めないところ。ただ仏教の伝来とともに密教なんてね、弘法大師空海様が山を開かれたりで、それと同時に神社にですね、赤い顔料、鉱物製のね、神社の鳥居に塗ったり、建物に塗る赤い顔料を取ったり、金を取ったり、鉄を取ったり、鉱山技師の技術者も大陸から渡ってきて、で山の中に住む。そうすると東北の方もね、金が取れるぞなんて、金のネットワーク、神社のネットワーク、そういったものが山のお寺、神社などに拠点としてネットワークができている。そんな中で薬草の知識や火薬、さまざまな武術、いろいろなものが伝承され、それぞれのエリア、それぞれの部族の特徴があるんですね。その話をすればもうずっと長くなるので、また後日お話をしたいと思うんですが、忍者、戦国時代という国と国が争う時に傭兵としてね、雇用計画を一時的に結んだり、専属の忍者なんかというものもいました。武田信玄なんかは稲忍者、真田忍者なんというもの、それはもう自分の領土の中の忍びをちゃんと大切に保護して、その中には金山の技師だったり、非常に経済を支える面、それと情報、それと家臣の内定、これが三本柱でしたね、忍者の役目。ですからね、家臣が集まっているところ、武田信玄が「おい、お前のところの何々の家臣の子供が生まれたね。あれ、仲良くした方がいいよ、お前とお前。」みんなドキッ、なんで知ってんの家臣の統率力に情報は使われていた。そして何といっても黒川金山だとかね、さまざまなところで甲斐の国は金が取れたもんですから、山奥に隠し金山を持ってたり、そして修験道のネットワーク、山のルートを使って情報が来るんです。伊賀の地は特に密教のお寺との関わりが強かったもんですから、山寺に物資を運んでいったり、そこに密教系の情報が集積されますから、お寺に。戦国時代になるとね、例えば敵の国の情報を取ってこい。はい、
わかりました。さ山にタタタタタタタ山寺に行く。そうするといろいろな国の情報が集まってるもんですから、必要な情報を、それをもらって帰るわけですよ。例えば、山があってそのねところに行くには一般の道だとずっと回っていく1泊2泊3泊、場合によってはその往復ですから、場所によってはもう4、5日から1週間、それが山に登って降りてくるだけですから、下手すると1日で情報を得てきてしまう。わかります？絶えず修験道山伏やこの全国を渡り歩く人たちがいろいろなところで情報を集めてくる。それを置いていくんですね、山の中に。でその中に必要なデータを持っていく。そのためにその山寺を維持するために食料や、あるいは武器を隠したりさまざまな秘密基地をベースキャンプを日本の山全国にあった。それを利用できたのが忍者ですから、びっくりしちゃうんですよ、頼んだ方も。普通だったら馬でかけてったって2、3日かかるとか1日2日であっという間に必要な正確な情報が得られる。忍者としてもはったりかますわけですよ。いや私は伊達天と言いましてね、1日20里80キロ移動しちゃうなんてね。はい、もう密教の曼荼羅臨氷当社会人列在全無陰謀さまざまな呪文を唱え魔術を行い神秘性を売り物にする。その不思議さ、超人的な能力をアピールして使えるでしょ。はいお金ですから忍者同士は敵の国同士の忍者同士は仲良かったりしますから、それを嫌ったのが織田信長、くのいちにかなり攻撃されましたし、その恨みもあるし、あやかしのものなんて言ってね、非常に嫌い攻めたなんていう歴史もあるし、面白いのは風魔ですよ。もともと平安時代に佐久、八ヶ岳の麓は丹波の産地、要は国の国営の牧場があったんです。馬を育ててまして、それに秋馬島なんていう馬盗族が、彼らもわからないですよ、大陸から当然来た馬を扱う専門の草原の方からやってきたんでしょうね。スキタイ人の末裔かもしれないですよ。秋馬島はね、その丹波の馬を持ってっちゃ他のところ行って両馬でございますって売りさばいて、馬を扱うのはもうプロフェッショナル、そしてもう拠点はもう捕まえようがない、なんて、それが戦国時代になって風魔という名前を書いて代々風魔小太郎なんて名前を使って自分たちのもう怪物のような人に恐れられるような、噂を立てて、小太郎はもう身の丈2メートル以上牙を生えてなんてね、すごい怪物なんだからねなんて、そんな噂を流したり、いろいろなところで盗人家業を行ってました。やがてそれは北条氏に専属契約して諜報活動をしていたんですが、北条家が滅んで江戸時代になると今度江戸の町で盗賊になったり、ですから初期の江戸闇の社会を実は牛耳ってたのは風魔衆だったりするなんてね。忍者、忍者も独特な憲法がありましてね、狭いところで刀を振るには肩越しで伸びるんです。わかります？
まあ普通の刀は振るね、忍者コンパクト、狭い室内でも、これ昔の建物は結構背が低いんですよ。武家屋敷もわざと低くしてたりする場合もある。それは刀なんか振られたら、天井に当たっちゃうから。ですから非常に室内戦闘に忍者は長けていた。はい、そうですよ。肩越しに小さく振る。刃を当てるときに伸びる。ね。毛さ切りにするんですが、ね。8層に構えて、相手と切り合うときは、体をかわして小手を切る。わかります？普通はこのまま切りっぱなしなんですが、実はね、そう体を一定化させて、このように全てのバランス、不安定なところでも体軸を崩さない。それは音もなく忍び寄って、なんてね分かる人には分かる。かなり荒技ですよ。絶対真似しちゃいけないよ。膝破壊するから。高いとこから飛び降りて膝をつく。一瞬体重を軽くするんですよ。まだまだ修行が足りない。やがて宙に浮けるんじゃないかなと思ってるんですけど、そこまではいかない。呪文も唱える。はんにゃはらみたじギャテギャテハラギャテハラソギャテ、真言を唱えるマントラ。まあこれについてはまたちょっと自分にとっては怖い話があったんで、またそんな話もしたいと思います。マントラ、こうですよ。まあこういう体術は無知のような柔軟性ね。あっ、忍者キャットにゃ。はい、最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございます。よろしかったらチャンネル登録、グッドボタンお願いいたします。ありがとうございます。